社会人になって初めて分かった歌詞の意味。仕事が嫌いなわけじゃない、ただ少し疲れてただけ。高島屋で長い間。聞いたんでカラオケ感を出したんですけど、あ、普段カラオケではこう立たないで歌ってらっしゃるんですか。もう普段はもう一番縮こまって歌ってます。あ、でこれがこれわざわざ発注して室長は立ってたのに